どうも皆さん、工藤でございます。今回はですね、ちょっとこれまでの配信とは違う内容のお話なんですけど、とあるですね、お仕事についての話をちょっとしてみようかなと思います。実はですね、昨日とかも言いましたけど、私リンクトインをですね、最近始めたんですけど、そのリンクトインって、ビジネス特化の SNS となっていて、企業さんがね結構アカウント多いんですよ。日本だけじゃなくて、世界中のね、いろんな有名な名だたる企業がアカウントもあるっぽいんですけど、そんな中でなんか最近ねよく流れてくるというか、広告なのかな、で流れてきてて、最近ちょっと興味を持ち始めているというか、結論から言うと、私はちょっと条件にはあまり当てはまらないかなという感じなんで、実際に働けるかって言われるとちょっと難しいなというところではあるんですけど、ただすごいこう分野的にもすごい興味深い分野ですので、ちょっとこの場でねシェアしてみようかなというふうに思いました。はい、というわけでちょっと話していくんですけど、ですね、皆さん、もういきなり皆さんの心をガシッと掴むためにこの言葉を使いますけど、核融合、皆さん興味あります？核融合、私もですね、ぶっちゃけよく分かってないです。核分裂とか核融合とか、核のお話なんですけど、イーターというですね、何の略なのか分かんないけど、核融合で、核融合で、その人類のそのエネルギー問題を解決しようという、プロジェクト、超大型、もう、日本のこれプロジェクトとかじゃなくて、もう世界中からもうありとあらゆるスペシャリストが集まってやる、もうなんかそれこそ宇宙事業とかもさ、あれは国家間でね、競争してるようなとこありますけど、そのイータープロジェクトに関しては一つの国がもうなんか一国で頑張るとかじゃなくて、もう世界中のいろんな国がもう一生懸命集まって一生懸命今頑張ってる最中っていうプロジェクトらしいんですよね。その太陽あるじゃないですか。私もよく分かってないよ。太陽ってあれなんであんなに燃えてるかっていうと、核融合で燃えてるらしくて、でそんな太陽を作ろうみたいな、人工の太陽を作ろうみたいなプロジェクトらしいんですよ、多分。私もよく分かってなくて、今ちょっといろいろそのイーターのサイトに行くとね、核融合って何みたいな話とか、そもそもイータープロジェクトって何なのみたいなお話がね、たくさん書いてあるサイトがあって、一応リンク貼っておきますけど、核融合実験炉イーターか、はい、っていうのがありまして、そこのサイトが非常に面白いです。ちょっとマニアックっちゃマニアックなんですけど、全然興味ない人からすると、でもロマンですよ、ロマン。なんかすごいロマン感じるなと思って、なんか無限のエネルギーを取り出せるとかね、この核融合によってエネルギーが、ほぼ無限に取り出せることになれば、エネルギー費用が実質タダみたいな未来がやってくる。今だとね、電気代払ったりとかさ、してると思うんですけど、その電気代がもうゼロになるという時代が、いずれ来るんじゃないかなというふうにもなんか言われてるらしくて、私が一番最初核融合興味持ち始めたのはですね、今回のそのリンクトインの記事というか、広告とかを見たからっていうわけじゃなくて、ちょっと前にですね、堀江門さんがなんかの動画で核融合の話をしていて、確か何の動画だったかな、ちょっと最近あんまり見れてないんですけど、ちょっと前に核融合の話をされていて、その時にその核融合を使うことで、そのエネルギーをもうとんでもない量っていうか、もう無限に取り出すことができるみたいな話をしてて、何それ、そんな面白い話みたいな感じでさ、やっぱ私もいい年したおじさんですけど、やっぱロボットとかさ、
ね、核融合とかさ、なんかロマンじゃないっすか、やっぱね。うん、いやなんかすごいことになってんだな今と思って。うん、まあ実現できるのが一体何年後になるのかとかは全然わかんないですけど、私も全然専門家でも何でもないしね。うん、でもなんかなんだろうな、人類はもうそんな ところまで来てるのかっていうふうにちょっと思って、うん、いやぜひちょっと応援したいなっていうふうにも思ってるんですけど、なんか私にできることあんのかなとかね思いつつ、まあ、それこそねプロジェクトに参加する、まあ、職員になって参加するみたいなことができれば一番、ね、貢献できるんだろうけど、あのですね、今ちょうどなんかね、そのまあ、なんでリンクトインで多分その広告とかが流れてるかっていうと、なんかね職員をめちゃくちゃ募集してるっぽくて、うん、めちゃくちゃっていうほどでもないか、なんかね公募であの募集してるんですよ。うん、でしかもよく見るとあのなんていうの、職員の公募だけじゃなくて結構ねそのインターンの募集だったり、あとなんだっけな、プロジェクトアソシエイツ IPA っていうのもなんか公募だったり、あとなんか委託研究及び業務委託に関心ある企業を募集していたりとか、もうとにかくもう核融合に興味ありそうなもう個人やら企業やらをもうなんかどんどん募ってきてるっていう状態みたいです。はい。まあだから本当なんか国家プロジェクトっていうレベルじゃなくて、さらにそのワールドプロジェクトというか、本当に、うん、日本のプロジェクトじゃなくて、いろんな国が集まってるプロジェクトになってますので、今そこもロマンだよね。なんか、なんだろうな。まあ、それこそロシアとか、ロシアも確か参加してるんじゃなかったかな。うん。なんかロシアとかね、まあ戦争したりとか、まあいろんな国で戦争してますけど、そうやってなんか、いろんな国の人たちがね、力を合わせて、一つのプロジェクトをね、成し遂げようとしているというところにもね、ちょっとこう、なんだろう、うん、すごいなと思いつつ、うん、まあそれができたらね、それこそ地球のエネルギー問題はほぼ解決になるのかな。ね、まあ化石燃料がどうとかさ、まあいろいろエネルギーの問題ありますけど、うん、もしかすると、核融合の、ね、おかげでエネルギー問題がもう全部万事解決するかもしれませんので、ね、やっぱロマンですよね。まあそんな感じでね、あの最近その核融合実験炉ITER、ちょっと興味があったりするんですけど、じゃあ具体的にどんな人を募集してるかっていう話で、ですね、まあまだこれ別サイトなのかな、なんかあの募集サイト、ITER の職員公募プレエントリー受付中らしくて、あ、ただですね、言っとくと、まあ当てはまる人は当てはまると思うんですけど、これ年齢制限はありません、特に。うん、年齢制限とかないんですけど、あの勤務場所はですね、どこだと思います、皆さん勤務場所日本だと思います、あの残念、あの海外です、はい、南フランス南フランス勤務になります。いや、そこもでもね、ちょっとロマンじゃロマンだよね。なんか海外で働いてみたい人はめちゃくちゃいいんじゃないかなと思います。南フランス、ちょっとどんなところかは分かんないけど、どっかに書いてなかったかな、南フランス。南フランスのどこだって言ってたっけな、どっかに書いてあった気がするんだけど、あ、そう、これ、まあ、これもちょっと後で言おうか、これは。お給料の話ね。どこだっけな、なんか南フランスのどこだかで働くみたいなこと書いてた気がするんだよな。すごいのどかなところで、すごいプライベートもいいみたいな。そうそう、なんか残業とかもね、そんなに多くないらしいですよ。週40時間の勤務で、まあ、残業は月20時間以下。まあ、大体、日本の企業と大体同じぐらいなのかな。うん。で通勤は20分から45分もの、45分の間。自家用車か専用通勤バス着席って書いてるね。有給も24から30日あるらしい。ほぼ 100% 取得って書いてあります。はい。だからそんなブラック企業とかではないらしいですね。あ、ここにあった。世界中からいろんな人が参加してるって言ってたけど、世界7カ国かな。まず日本ね。あと中国。で、欧州。インド。韓国。ロシア。アメリカ。この7カ国 ?7 局
って書いてますけど、が参加してるっぽいですね。うん。で、その下になんかグラフがあって、世界の人口が77億人、GDP が85兆ドル、国内総生産ってやつかな、を合わせるとってことかな、世界の。うん。で、イーター参加7極の人口が39億人。うん。で、GDP が63兆ドルということで、まあ、人類の人口の約半分の人間がっていうか、人間が住む国が、このプロジェクトに参加しているということになってますね。はい。GDP に関してはもう75兆ドルなんで、4分の3を占めていると。その7カ国、7極でね。うん。まあ、それだけでかいプロジェクトだってことですよ。うん。いやね、ほんとこの見てるとね、サイト見てると本当になんか、いやなんか俺にもできないかなって思うんだけど、面白そうだなってね、思うんだけどね、なかなか厳しいです。はい。さっきも言ったけど、南フランス勤務、海外勤務になるっていうのと、あとこれ英語力必須です。はい。英語ができないとダメです。まあ、ペラペラになる必要はないと思うけど、提出する書類とかも、まあ、英語だったり、あと面接も英語らしいので、はい、その辺ちょっとできないとダメと。ただなんかね、このサポート、日本で募集かけて、で、まあ、要は南フランスに行ってもらうみたいな感じだと思うので、なんかそういう面接のサポート、英語の面接のね、練習とかなんかいろいろ書いてあった気がする。してくれるみたいなね。うん。って感じで、日本人職員の声も書いてあったりね。はい。いろんな方が参加されてるみたいです。だから本当にね、私自身がなんか、もしね、もしの話ですけど、なんかそういう製造系というか、そういう、ま、募集、今ね、募集がかかってるのがですね、なんだっけな。ちょっと待ってね。なんだっけな。今募集かかってるのが、なんか、二つだったかな。あれなんだっけな。なんか、どれだっけな。エキスパートだったかな。更新されてる情報結構最近の話なんで、うん。3月14、3月13とかって感じで、結構最近のお話っぽくて、まあ、だからリンクトインで結構流れてたのかな。うん。だから今まさに、本当に、その、イータープロジェクトに参加したい人、企業をめちゃくちゃ募集してるっぽいので、マジで興味ある人は応募する価値めちゃくちゃあると思う。うん。なかなかないよ、こんなプロジェクトに参加できる機会。ね。核融合の。いや、本当だって実現できたらマジですごいもんね、本当に。うん。世界変わると思うんだよね、マジで。いや、いいな、羨ましいなって思いつつ、ね。私は全然そういう分野で働いたことがないので、あ、でもないか。新卒で働いた会社は、まあ、製造系っちゃ製造系だったのかな。まあでも1年半ぐらいで辞めちゃいましたしね、私ね。はい。まあなので、新卒で入れるとかそういう感じではなさそう。まあ、インターンとかがあるんで、まあ、学生の人たちはね、学生の人たちはインターンで参加してみるとかがいいと思うんですけど、インターンに関してはね、第1弾は今終わっちゃったみたいですね。確かね、いつだっけな ?14、3月の14だか17だったかなに終わってたはず。ほんと最近。で、第2弾はね、5月頃に予定らしいんで。はい。で、インターンシップの対象期間、分野、手当。そう、まあ、インターンシップなんでお金も出るんですけど、これね、参加できたらよかったんだけどね、インターンシップね。まあ、博士課程とか研究職員の方、修士課程の学生、学士課程の学生。あとは中学生とか高校生もね、参加できます。すごいよね。うん。インターンシップ必須の学校、英語を話す中学、高校生等とかね。あとはなんか短期間のインターンシップっていうのもあって、いろいろカテゴリーが分かれてます。S、A、B、C、準 C みたいな感じね。うん。で、まあ、いろんな分野で募集してて、理工系の分野とか、事務系の分野も結構もなんか募集してるっぽいですね。広報とかね。うん。で、給料がですね、あ、先にじゃあこっちの給料お話ししましょうか。職員の、なんかね、年収シミュレーションっていうのがあるんですよ。もうちょっと気になってね、やってみたんですけど、最初に言っておくと、とんでもないです。はい。日本で、でも同じような製造系のお仕事してたら、多分、普通はもらえないような金額
のお金もらいます。はい。まあ、ちょっと円安だ、ちょっとというか、まあ、円安だからっていうのもあるかもしれないよ。日本円に換算するとね。ですね。なんだっけな。グレードっていうのがあって、まあ、D2 から、これ一番上なのかな。D2、D1、P6、P5、P4、P3、で、P1、P2、で、G っていうのがあって、まあ、一番上の D2 がドメインヘッド。うん。で、あとデパートメントヘッド、ディビジョンヘッド、セクションリーダー、リスポンシブルオフィサー、あとは中堅。で、P1、P2 が若手。で、G がテクニシャンサポート、テクニシャン。あとはサポートっていう風になってて。で、私試しにね、その、まあ、若手で入ったらどうなんだろうと思って。若手だよ。まあ、どういうのを若手というのかはわかんないけど、ちょっと若手でやろうと思って、どれだっけ若手。若手は P1、P2。なので、これ P1 に設定します。P1 に。P1 に設定するとですね、手取り年収が、51,365 ユーロ。ユーロですよ。ユーロ。で、これ下にね、さらにね、追加支給手当ってことで、配偶者があるのかないのか、まあ、だから配偶者手当とか、扶養手当とか、あとはなんか初等教育手当とか、なんか高等教育手当とかで、まあ、そういうのも出るらしくて、でそういう、まあ、高校生の子供とか中学生高校ん小あ中学生とか子供がいる人はさらに手当がもらえるっぽくて、はい、でそれで、まあ、大体総収入どれぐらいかなみたいな計算ができるんですけど、これ多分まあ給料高いから来てよみたいな感じなのかな、あえてここにつけてるのはね。でこれまあ、何も設定しないで、さっきの P1 だけ設定すると、まあ、51,365 ユーロなんですけど、なんとですね、日本円に換算すると、まあ、1ユーロ156円とした場合、2023年8月1日時点のお話ですけど、なんとですね、801,2940円です。やばくない？若手だよ、若手。若手で800万だぜ、年収。で、他にもね、例えば P2 はなんか違うのかな。 P2 にするとですね、1000万超えます。はい、まあ、ちょっとなんか若手の中でもちょっと優秀な人なのかな。うん、109,7724円ですね。じゃあ一番上見たいよね、やっぱね。一番上かどうかは分かんないけど、じゃあ D2 は、ドメインヘッドですね。ドメインヘッドになると、ユーロで言うと143,457 ユーロとなっていて、日本円に換算すると、2,237,9292円と、年収2000万です。はい。すごない？やっぱ、国家プロジェクト、国家じゃないんだ、なんていうの、ワールドプロジェクトになると、やっぱ支払われるお給料も違うんだなって思いました。はい。ねえ、まあ、あの南フランスなのでね、あのフランスで、まあ要はそのユーロで買い物したりとかしなきゃいけないから、まあなんかまたちょっと違うのかもしれないけど、うん、まあでも日本円に換算すると2000万以上は、まあ、D2、まあ、ドメインヘッドっていうのがどういう仕事かは私には分かりませんけど、うん、ぐらいもらえるみたいです。はい、いやーすごいですね。まあいろんな意味で夢のあるお仕事かなというふうには思います。まあでも英語もできて、まあ、専門的な知識もあって、で海外勤務なんでね、まあそれぐらいあってもおかしくはないのかなというふうには思いました。はい。もちろんなんかね、それこそ YouTuber とかでね、成功すれば、まあそんな2000万なんて、年収2000万なんて大したことないかもしれませんけど、普通に一般企業で働く人からしたら、年収2000万っていうのはとんでもない額だと思うんで、やる価値はあると思う。まあ、お金だけじゃなくてね、ほんと。いや、ほんと、このプロジェクトに参加してる、その、なんていうのかな。まあ、ロマン、プライド、なんだろう。いや、俺はもうこの世界を変えるプロジェクトに参加してるんだぞっていう、自信みたいなもの。それかっこいいよな、だって。だってさ、久しぶりにね、例えば、同窓会とかでね、昔の友達とかに会って、今何してんのとかって。まあ、そもそも日本に住んでないから、そんな気、ね、会えるか分かんないけど、今何してんのって聞かれて、今ちょっと南フランスで、核融合の仕事してる、みたいな。
めちゃくちゃ行ってみたいよね。いや、マウントがすごいと思う、多分。いや、俺、南フランスで働いてるけど、で、しかも、世界を変えるプロジェクトに、なんか、携わってるんですけど、みたいなね。いや、めちゃくちゃかっこいいなと、うん、いうふうに、勝手に思ってるんですけどね。もちろん大変なこともたくさんあるとは思うんですけど、海外のお仕事ですしね。はい。まあ、いろいろ、計算制御、プロセスエンジニアリング、運転制御、機械エンジニアリングとかね。はい。なんかいろいろ書いてあります。で、そこの下にね、よくある質問で、核融合関連の経験ないけど大丈夫ですかみたいな、に書いてるんですけど、まあ、いろんな、経験者の人を募集しているとのことで、核融合に携わったことはないけど、まあ、そういう技術者として働いてきた経験があれば、まあ、大丈夫ですよ、みたいなことが書かれてあります。はい。しかもこれ定年がないらしいんだよね。うん。なんかすごいよね。まあ、フランスだからなのかな？わかんないけど。60歳近い方でも応募可能と残って。はい。フランスに定年ってないのかな？だからもう死ぬまで働けるのかな？死ぬまで働きたい人がいるかわかんないけど、うん。だそうです。あとはフランス語はいらないらしいです。公用語はね、英語になってるらしくて。うん。まあ、フランス語必要な仕事もあるっぽいんですけど、まあ、特にフランス語はなくても、まあ、英語が喋れれば問題なさそうということです。あ、ここに書いてあったわ。現地の生活環境、南フランス。フランス人も憧れる移住地、プロヴァンスかな。っていうところらしいですね。うん。海岸線とか山を中心に風光明媚な場所が多く、毎週休みを過ごすのが楽しみになります。温暖で災害も少なく安心して暮らすことができ、南仏に住んでること自体に感動を覚えるはずですと。すごい綺麗なとこだね。ちょっと改めて調べてみよう。プロヴァンスってどんなとこなの？プロヴァンス。すごい。飛行機で24時間だって、だいたい。日本から。待って、どんなとこなの？うわ、すごいね、本当にね。あー、なるほど。いやー、すげえ。綺麗なとこだね。日本では確かに見れないような場所ね。当たり前だけど。うん。まあでも結構田舎な感じはするね。やっぱね。うん。そんな気はします。まあだから、海外のそういう、なんかのんびりとしたところでね、生活するのに憧れてる人なんかは、すごくいいんじゃないかなと思います。ただ、なんかいろんなエンタメがないと生活できない、生きていけないっていう人はあんまり向いてないかもね。うん。それこそなんか、すぐコンビニがないとダメとかさ。ね。そういうのがある人はちょっと向いてないかもしれないですけど。あとなんか、住居費？うん。賃貸料みたいなもんなのかな？が安いとこも書いてますね。うん。なるほど。家族連れでもね、結構なんか国際学校とかもあって、まあその辺のサポートもすごいですね、やっぱね。うん。あとはなんだ？イーター国際学校。かっこいい！イーター国際学校とかね。かっこいいなー、これ言ってみてーなー。ね。どこ出身なの？イーター国際学校？どこそれ？みたいな。いや、フランスにある？みたいな。めちゃくちゃかっこいいね。うん。まあ。多分ここに通えるのはそのイーター職員のお子さんっていうことになると思うんだけどね。うん。なるほどね。はいはい。まあその下にいろいろ、あ、でも書いてますね。支援してくれると。まずプレエントリーしましょうと。今全然プレエントリーできる状態なんで。はい。で、すると、なんかいろんな情報が届くのかな。あとは面接試験の模擬ビデオの閲覧とか、JADA。なんだけど、日本のあれだったかな。うん。による応募処理内容の添削と英文確認。あとは面接の英語トレーニング。あとは説明会の開催情報とかね。まあ、いろんな情報が得られるらしいです。はい。そんなとこですかね。私から伝えられるのは。まあ、とりあえず、私はちょっと今こんなプロジェクトが今、世界で動いてて、人を募集してるってことにちょっと、まあ、興奮しているという状態です。はい。私も何かしらのね、うん、方法でちょっと、なんか、ね、携われたらいいなとは思いつつも、なかなか難しいなと。専門的な知識がないと難しいのかなというふうには感じてるんですけど、ね。まあ、私、時間だけはまあまああるので、
アニメ見たりゲームしたりしてる時間だけはあるんでね、何かしらこの世界を変えるプロジェクトにね貢献できたらいいなというふうには感じております。皆さんもぜひ興味がある人は概要欄のねリンクからページに飛んで、できればプレエントリーしてみるといいんじゃないかなと思います。はい、というわけで、今回は、核融合の、もう超大型プロジェクト、核融合実験のイーターで、まあ、人を募集しているよというお話をしてみました。ぜひぜひチェックしてみてください。はい、というわけで、じゃあ今回はここまで。また次の配信でお会いしましょう。バイバイ。